皆さん、こんにちは。ボイチです。ディレクターさん、こんにちは。こんにちは。今日も講義を始めます。今日の講義の始まりは質問で始めたいと思います。フィリピンから来た質問です。フィリピンはいつも応援しています。何度も言いますが、ジョリービー関係者の皆さん、フィリピンには立派な漫画家志望者がいます。早急に漫画をお使いになることをお勧めします。フィリピンの潜在的な人材を使うといいじゃないですか。さらにフィリピンで漫画事業をするのはどうでしょうか。ソニーは角川を買収されました。ジョリービーも可能です。それでは本当に講義を始めます。フィリピンから来た質問なんですが、カラーリングの質問です。デジタルペインティングに関する質問なんですが、線区の肌色を塗る過程が知りたいという質問でした。でも実は私はカラーリングが弱いんです。ちょっと弱いんじゃなくてすごく弱いですよね。カラーリングができないのには事情があります。私は子供の頃、漫画を勉強する方法が今のように多くありませんでした。それで映画などを参考にしながら一人で勉強をしました。映画を参考にしたのは良い選択でした。しかし非常に愚かな選択もありました。その中でした愚かな間違いの一つが、漫画は白黒だから私はカラーをすることが全然ないと思うという考えをその時したことです。カラーに手もつけていません。なので基本的に漫画のカラーリングの練習を全くしなかったです。なのにデビューしてすぐにカラーにしてほしいとお願いされました。漫画は白黒だけじゃなかったの？それで私が依頼を受けてした初めての漫画のカラーリング作業はアクリル絵の具で塗りました。なぜアクリル絵の具で塗ったかというと、私が高校の時、学校の美術クラブの部長でしたが、その時私が使ったのがアクリル絵の具でした。それ以外は使った絵の具が一つもなくて、アクリル絵の具でカラーリング作業をしました。当時韓国で漫画のカラーリングでよく使われる方法ではありませんでした。とても珍しい方法ですが、私は選択の余地がありませんでした。それでも色を塗ったのはアクリルしかなかったからです。なのでデビューしてすぐにカラーリングを勉強しないのは全く間違った選択だったということに気づきました。だからこの質問をくださった方はとても立派な選択をされているんです。幼い頃の私のよりもっと素晴らしい選択をされているので、私よりうまくいくと思います。それで私が足りないということを前提の下に申し上げます。とにかくプロになってカラーを少しずつしながら、カラーリングが遅いですが頑張ろうと努力はしました。肌を塗るのももっと複雑にもっと技術を使ってうまく塗ろうと努力して、ドクターストーンしながら人物を塗る考えを変えました。うまく塗ろうと努力してるんじゃなくて、漫画的に良い伝達力を持たせるために努力する方向に変えました。ドクターストーンをしながら驚くほど方向を変えたものがいくつかあります。そこには本当にたくさんの話題がありますが、ドクターストーンの裏話は機会があればお話しします。それで以前カラーリングしたものよりもっとシンプルな方法で塗り始めたのがドクターストーンのカラーリングです。もともとは全てのコマごとに肌の色が全部違いました。しかしドクターストーンからは基本肌の色はこれだと決めておいて、そこで必要なら変装する方向に向かいました。その前に三権ロックの場合、肌を塗るときは全ての肌に異なった方法で塗るというのを基準にしたんですけれども、ドクターストーンの時からは基本的にこの色でこうやって塗ると決めて、必要に応じて変装する方向に塗りました。実はとてもシンプルです。質問の内容が
ドクターストーン線区のカラーリングの仕方を教えてほしいということでしたね。カラーリングの手順があります。今回質問を受けて私が塗る順番を整理してみたら、大きく9つの順番がありました。1、下の色。2、基本色。3、明るい方。4、もっと暗い影、必要なだけ繰り返す。5、ハイライト。6、投影影、髪の毛や服など。7、空気遠近や距離感表現、手順が少し早い時もある。8、反射光、ハイライトと同じ場合もある。9、フレア効果、光に地味。このように9つが基本としてまとめられます。この順序は常に同じではありません。混ぜられ変わることもあります。例をお見せしながら一緒にやってみましょう。私の場合、基本色はこのくらいにします。私は HSV スライドをかなり重要視しています。どこをどんな方向に動かすのか。基本色で明るければ黄色の方に動いて、暗ければ青い方に動きます。今は赤い方に動いたけど、実は青い方に動いたのです。このスライドが円形なら、こっちに行くとこっちにある青い方に向かって動くんです。だから赤い方に動くのではないです。場合によってはもっと映るかもしれません。これだけ青の方まで行くかもしれません。ドクターストーンは基本的にシンプルに塗るため、ここまで行きません。三間ロックの場合はこの辺で塗る時もあって、ここで塗る時もあるし、ここで塗る時もあるし、ここが肌のトーンを出す時もありました。大事なことは明るければ黄色の方に動いて、暗ければ青い方に動くのです。それでは一番の下の色を、私はこれくらいにするのを下色にしました。なので一番に下の色を塗る。その次に2番、明るい方を塗る。このくらいが明るい色でした。明るい方を塗る。そして3番、基本色を塗る。これが肌の基本色なんですよね。ここで重要なのは、普通は下の色が基本色だけど、私は他のことはこうしませんが、肌を塗るときだけは下の色と基本色が違いました。私は影を下に塗りました。今お見せした下の色は肌の基本色ではなく、実は影の色なんです。なぜ影の色を下の色にしたのでしょうか。なんでこんなバカなことをするかというと、私も基本色を下の色にした方が色を配置するときはいいと思うけど、基本色から光で表現したいからです。光で表現するには暗いところに塗ってこそ光が表現できます。それで肌は綺麗に輝くように表現したかったが、実際に実力不足で輝いているようには見えません。そのため影の色を下の色にして、基本色をその上に、光でこう表現することにしています。これが基本色なんですよね。だからもっと明るい方を必要なだけ繰り返してくれます。次、4番、もっと暗い影を塗ります。今下の色が14くらいだったから、もっと青の方に移動しました。彩度は高くなり、明度はさらに低くなります。影も繰り返します。必要なだけ繰り返してくれれば良いです。影がもっと影の時もあるでしょう。だからもっと暗くなる時もあるでしょう。ここはもっと暗いです。明るい色と暗い影を必要なだけ繰り返して塗ります。次は5番のハイライトです。
ハイライトは完全に白の時もあるし、とても明るい確実な黄色の時もあるし、ちょっと暗い中途半端な時もあります。時によってどれだけきらめくように表現したいか、どのくらいの反射率ですべすべ肌のように見せたいのか、どのような演出意図を持っているのか等々の状況によって変わります。まずはこれくらいでハイライトを入れてみます。ハイライトをもっと上げてみましょう。ハイライトは後で入れる時もよくあります。そして6番、投影の影を入れます。投影影というのはこうやって垂らす影です。私の手のひらにこれが投影影です。ここです。ここ。暗いところは影。光が落ちてできるのは投影影。投影影はこのように表現してみましょう。投影影を確実に入れてくれました。次、7番、空気の遠近や距離感を表現する。例えばスクリーンモードで青色で空気の遠近を表現します。もしくは黄色でこのように空気遠近と距離感を表現します。ここは青で空気の遠近や距離感かもしれないし、いろいろありますよね。必要なものを表現してくれます。次の8番、反射光を入れます。反射光は色が多様になることができるでしょう。ドクターストーンは反射光が黄色の場合が圧倒的に多かったです。なぜならこの世が輝かないといけないからです。ジャンルがノワールなら青、紫の反射光が多かったと思いますが、ドクターストーンは圧倒的に黄色が多かったです。ここに反射光をもう少し上げましょうか。でもこの反射光を入れるとき、ハイライトを入れる場合もたくさんあります。そして投影の影より反射光を先に入れるときもあります。そしてその間を行ったり来たりするときもあります。肌の明るい方と暗い方を行ったり来たりするときもありますが、ハイライトと反射光と投影影が行ったり来たりすることもあります。必要な時に必要なだけしてくださればいいです。そして最後の9番、フレアを表現してくれます。フレア、こんな光が広がるのがフレアなんですよね。こんなところでもフレアがあるかもしれませんね。全体的に入れる時もあります。外から大きく来る光を表現するか、それともこっちのハイライトの方を強調するためとかなどなど、反射を強調するためにも入れます。こうして9つの過程、これが基本です。では実際にどのように適用されるのか見てみましょう。では一番下の色から入れてみます。レイヤーを1つ敷いて、肌カラーの時間なので今回は肌中心にします。2番、基本色。私が普段使う基本色より少しピンクに近いです。こちらにも塗ってあげましょう。基本色を入れる時点で基本的な影ができるのです。ほっぺはプリプリになれと呪文を唱えながら塗ってあげましょう。おでこはあまり見えないけど、目と目の上も塗らないといけませんね。
もっと明るく、もっと明るく。私は白に近く塗るのもいいと思います。トレンドにも合うと思うし。私が肌を明るく塗る方なのか暗く塗る方なのか私は分かりません。そして3番、もっと明るい方を塗ります。ここに生じる明るい光、実は偽物です。実際こういう立体の角度ではこの角度で光が入るとここに光ができません。偽物の光です。立体感を出そうとしているんですか？まるで 3D レンダリングをしたかのように正確な立体や他の光を表現するのではなく漫画的な思考です。三権ロックではこのような記号的な色や描写法をほとんど使っていません。ここでは少し使います。顔なので赤を少し塗ります。もう少し塗りましょうか。こうやって赤を強く入れたら全体的に暗くなってしまいましたね。少しだけ明るくします。もともと最初から塗るときこういうことが考慮されなければならないのに実力が足りなくてすみません。少し明るくして暗くなるのを仕上げました。次に4番、もっと暗い影を塗ります。ここには暗い影を入れる場所が多くはないですね。次は5番のハイライトですが、ハイライトは黄色の方に行ってみます。可愛くなれ、可愛くなれと言いながら鼻を強調したらダメだから少しだけ。おでこの立体もあまり表現しません。耳は少しツルツルした方がいいです。実は耳にも少し赤色を入れた方が良いです。耳をピカピカにするにはハイライトを強く入れるといいですよね。赤い色を入れて暗くなったからハイライトを最後に入れてください。そして指先が他の肌よりスベスベします。そしてここにも入れます。目の方は少し整えてあげます。基本状態を表現することですが、化粧だと思ってもいいと思います。赤をもう少し上げてみましょうか。目を強調して正気を表現してみます。次の6番、投影影。ハイライトをもっと強調することもできます。影の横にここは白で、ここは白で点をつけます。ここも投影影。少しだけ少しだけ、ここも少しだけ少しだけ。ついでに髪の毛も塗ってみましょうか。髪の色をつけるときはレイヤーを別に追加しますか？私はレイヤーを追加せずにただやっています。もともとは追加するのが正しいんですが、レイヤーは少ないほど良いと思います。私たちのように漫画を描く人はレイヤーがこうやって積もっていたら少し見たくなくて汚いようです。できればレイヤーを使わない方がいい。それでもこの場合はレイヤーを別に作った方が
時間をもっと節約できるかもしれません。あ、反射光を外しましたね。カラーリングして反射光を忘れた51歳。このように順番が変わったので、髪の毛までして肌に反射光を入れます。ファンタッチを見ればわかると思いますが、精巧な髪の毛を描こうとしたのではないから、大きな立体を表現する方向にしています。忘れた反射光を入れます。今は反射光を入れています。反射をディテールに入れないといけません。さあ、最後9番フレアです。最後の段階ですよね。気づいた方々はご存知だと思いますが、7番の空気の遠近や距離が表現が、この事例はありません。ここまでです。皆さんいかがでしょうか？お話した基本さえ守ればこうすることができます。参考になるといいですね。最後まで視聴してくださってありがとうございました。